けた。もう一回押したら閉まるな。戸惑ってる。そろそろ覚えちゃったんじゃ。もう一回押すと閉まるよ。撮ってる？そうだよ。撮ってる？そう。ゆりちゃんが今日もなレコーダーをな、なんとなくわかるんよな。
しまう時も一緒よ。そうそう、これ押すの。もうちょっと前。もうちょっと前。ずるい。もうちょっと前だけどね。遠慮しましょう。こっち来て。嫌じゃないのよ。